こんにちは、ハイジです。さあ、というわけで始まりました。ハイジの今更モンスターストライク始めましたのコーナーでございます。というわけで、始めてから数日が経ちましたが、今のところの私のパーティーがこちらでございます。メインがですね、孫悟空。これが一番最初のガチャで出たやつですね。これをレベルマックスまで進化させて持ってきてます。で、サブ1が三蔵法師。これもね、前回のコメント欄でみんなが、これを育てるべきですよって教えてくれましたので、一応進化させてレベル96まで今やってます。で、この孫悟空と三蔵法師は多分神化っていうのを指した方がいいみたいなのですが、まずね、進化させて強くさせないと、その神化をさせるための素材を取りに行くクエストに行けないので、先に進化からさしてます。そして、サブ2がギガマンティスでございます。こちらはですね、一応クエストの方でドロップしまして、なんか星5あったので、強くなるんじゃないかなと思って一応育成してます。今日はまたね、獣神祭というガチャのすごいイベントも来てるみたいなので、これをまたね、10回連続で引いて、ギガマンティスに変わるキャラを出して、育てていきたいと思います。では、金確定10連ガチャ行きましょう。せーの、ポンと。はい、オーブ50個ぶっ込みましょうね。ガチャ。来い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 、うん、あー、全部金じゃん。あ、全部金。はい、はい、はい、はい。まあもう、コメント欄見る限り、もうスーパーレアはもう絶対そうらしいです。もう絶対スーパーレアが出るのはもう決まってることらしいのですね。で、これ、名前見えないんだね、ここだと。名前知りたいよね。この画面とかで名前見れないんだね。あ、見れないんだ、やっぱ。知りたいな、みんなの名前。あれ、強そうなのばっか出てる気がするけど、どっちなんだろうね。判断ができないんだよ、まだ始めたばっかりだから。でもなんか、あれ、俺、こいつどっかで見たことあるな。あれ、なんだろう。はい、はい、来い来い来い、来い。ライオンか。ライオンが強いゲームって実はあんまないよね。どうだろう、来い来い、いいの来い。あれ、ライオンじゃん。あ、これトラ、トラか。ライオンじゃないのかな、どっち。はい、いや、いきなりかぶったよ今。うわ、これどっちなの、強いのかどうかわかんないね。でも、かぶってんのショックだね、いきなり。こいこいこい。これは普通の女学生でしょ、きっと。ハイソックス、多分強くないやつだね、これはね。最後1個。こい。こい。何、はい。全部スーパーレアだから結局わかんないんだけど。結局前回同様、何が強いのかわかってないので、皆さん、この今回引いた10キャラの中で、どれを育成すべきか、教えてください。ではまた。